おはようございます。ビビるほどの快晴。コインランドリーかな。もうあと 200m ぐらい歩けば海のところにやってきました。松もすくすく育ってますね。いつもこれどっち歩けばいいか迷うな。みんな大好き富士山です。箱根駅でみんな走ってましたね。とりあえず朝は散歩がメインなんで、このまま海岸沿いを何百メーターか歩きます。めっちゃエモいやん。もしもん時こいつらが俺たちを守ってくれてんのか。今1月なんですけど、このユニクロの MA1歩いてるんですけども、めちゃめちゃ暑いっす。海辺の太陽はあったかいっすね。有酸素効果もだんだん出てきたんで、そろそろ街に入ります。エンモいい匂いする。コーヒーを買って帰りたいと思います。やばい、カフェがやってませんでした。他のカフェ行きます。マスターがね、女性の方なんですけど、めっちゃ気さくな、すごいねおしゃれなカフェがあって、常連さんもいて、和気あいあいとした中に突然入らせてもらったんですけど、めちゃめちゃいい人たちばっかりで、茅ヶ崎を感じましたね。このコーヒー飲みたいと思います。もう苦味がなくて酸味がなくてね、香ばしいやつをちょっとお願いしてって言ったんですけど、もうその通りのコーヒーを入れてくださいました。ウィキッドコーヒーさんというところでした。美味しいですよ。お供が一人増えました。その名もウィキッドコーヒー。から帰ってきました。いい汗かいたんで、今からちょっとシャワーを浴びて出かける準備しようと思います。今日もギャッツビー行ってきます。時間の流れに任せたおっさんになったらあかんな。いつかトム・ハーディとジェイソン・ステイサムみたいにならな。次は育毛です。アマゾンに買いました。ハゲたらハゲたで、ジェイソン・ステイサムみたいに、俺に髪の毛は似合わねえって、髪の毛ごとき似合わねえってね、言いたい。骨格がもうジェイソン・ステイサムに僕似てるんで、もうそういうワイルドに生きる運命なんですよ。眉毛、アバンセ・ラッシュ・セラムです。これも、やっていきます。眉毛僕薄いんで、それ、人相悪くなるきっかけっていうこと、最近分かって、将来ハゲた時に、絶対必要なものが、ヒゲと眉毛と筋肉なんですよ。いつかハゲた時に、ちゃんと、眉毛とほっぺたのヒゲと筋肉あればなんとかなるかなって。そんなに今日寒くなかった。久しぶりに来たらなんか腕パツパツで、なんかどうも早稲田大学です。準備ができたので、ちょっとお世話になっている人にちょっとお土産を渡しに行く。今からちょっと、東京に出かけたいと思います。車で行きます。めちゃくちゃいい天気。今から出発します。
午前中の任務達成、今から午後の任務に移ります。とりあえず朝から何も食べてなかったんで、サバスのプロテインと、これはあと1時間ぐらいかかるんで、道中の微糖のクラフトボス。リムタクと同じサングラス。今から買い物に行こうと思います。3時間だよ。こんなんの散歩から二言間川に行ってきたんですけど、あのバッテリーが切れちゃってですね、もう何も撮ることができなかったんですけども、映画楽しく見終えて良かったです。ウソ800のね、中井貴一さんと蔵之介さんのね、楽しい映画見ることができました。明日も朝から活動したいと思います。てなわけで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録といいね、グッドボタン、コメントぜひお待ちしております。それではまた次の動画でお会いしましょう。次の日まで、レッツゲロン、さよなら。あ、外れる。さよなら。